ていうところなのかなですね。今一応撮ってる現状出てる、特に生活ですかね。はい、でもいただいてますよ。生活について、うん、特に正直言うことない。まあ本当にそれなんかもう全然できてるし、濃い会話がもうあるだけで私単純にあの CM 書いた時にあ、見たいって思いましたすごい、うん、あれもうなんかあできたなって思ったもん、あれなんかパッケージの特典とかにつけてよかったレベル、うん、レベルだなって思ったから、あれはあのままもう、誰がどれやりますみたいなところ、あそれ決めるか生活ね、ちょっと思考を変えて、ハルト、ユーフィリア、ターシャ、チェルシー、フィオ、マユシーに 猫やってほしいな、ね、マジか猫と人間のハーフ、マジか、絶対自分じゃないと思ってたミユはユーフィリアの方が、うん、そうだね、リリアっぽくないかもね、ヨッピーもターシャかぶらんもんな。そうね、それでフィオがヨナエさんじゃないかなという、うん、フィオ妖精さん、俺が妖精をやるんだねCM なんだ、今読んでみる、読めちゃう読んでみますか、読んでみるか、声優さんっぽいことしてみる、してみるか私ちょっと待って、モードが楠木ハルト、うん、楠木ハルト、ハルトくん、いそう私は結局ん、私ターシャですね、私はターシャか、チェルシーネタ娘、猫娘かな、もうみんな自分のキャラ把握してんの大丈夫なのもうなんか今適当に自覚あるなんかみんなもう自覚があるユーフィリアは高木、はい、一旦できる、全然やったことないけど、でターシャが私、青山、まあ、青山、チェルシー、吉岡、はい、一番みんながそれっぽくないところ、うん、あ、そうなんだ、やらないところ、逆に言ったの、やらないところで、じゃないとリリアと私もタコちゃんと被っちゃうからね、最強の別の勇者の剣か、でも15秒にならない絶対無理だな、うん、30秒 CM だ、30秒 CM かな、めちゃくちゃ早口で、うん、あ1分ぐらいで、うん、YouTube に通報するセリフ、ありそう、やってみる、はい、いいですよ、なんかじゃあ Q もらえれば、はい、え、私ですか、あれじゃない、最初タイトル一から始める異世界活動みたいな感じでバッて言ってもらって始まる感じがいい、うん、どこだ、あー、はいはい、じゃあ、はい、やってみましょう、はい、はい、お願いします、お願いします、3、2、1、一から始める異世界活動、楠木春人、24歳、今日から異世界活動を始めます、ようこそウォンモルトの世界へ事故で異世界に飛ばされた俺は最強魔術も勇者の剣もない、まさかレベル1からのスタート、君がこの世界を生き抜く方法はたった一つ、この国の王女を手に入れろ、お、王女？邪魔だ、小汚いネズミが何の用だ、こいつと俺が結婚？やだ。はあ？でででででででオープニング。オープニングだから、ね、間のね、間の説明がいい。ああ、オープニング作ってもらおうかな、誰かに。説明がある。こういうのがあって。で、高飛車のお嬢様、王女ユーフィリア。我が名はユーフィリア・エスペラーダ。脳なしの田舎者め、使えないな。町の娘、素朴な妹芸感じ、ハルトの育児なし、バーカバーカバカハルト、あんたなんか大嫌い、なでなでしてくれたら助けてあげてもいいにゃ、にゃーのお婿になってくれるかにゃ、俺の嫁は俺自身が決める、女だらけの異世界で初めての結婚活動、一から始める異世界活動、毎週木曜夜11時半から放送中。
あんた殺されるよ。ありそう。なんかエアリキやね、でもこれは。そうだね、そう、意外とエアリキだった。想像はできるわ、うん、すごい想像できたけど、セリフバンバン言ってくだけでもそれっぽかったです。なんか後ろになんかちょっと音楽とかあれば、うん、BG 流れて BG があったらいいのかもね。なんかあれば各キャラの紹介みたいな、うん、今書いてる人お願いしてみようかな。シャキーンみたいな。確かにシャキーンシャキーンみたいなのが入ればいけそう。伊勢活はこんな感じで、はい、うんうん。でもこれ CM じゃなく番組として後ろに流してるってことだったら、うん、考えないといけないよね。そうですね、うん、そのシーン、これをちょっと詰めつつね、これはこれでありだけど、うんうん、アニメ本編ある程度の長さのもの、うん、確かにそうですね。てか一挙放送で流してるっていう体にするなら本当に中身を考えない、詰めてから。でもそこまでいいんじゃない。序盤聞こえてくるぐらい、うんうん、ちょこっとでいいの。最初の5分分ぐらいの、うん、5分って結構長いですよ。結構長いですよ。いや大体普通にそのなんだろう、ペラ 2,3 枚でいい。うん、なんかちょっとで、まあとか音楽そんなに、うん、裏になんかちょこっと聞こえてくるけどそれっぽさが伝わるような、なんかデフォルメされたセリフの方がいいよ。そうそう、だからこの作品だって分かるようなセリフを何個かちゃんと用意して、うん、どの辺のシーンみたいなこと、まあなんかハーレム感があったりとか、戦ってるシーンがあってもいいけど、ハーレムドタバタしてた方がなんか聞こえてきた。あと名前が聞こえてくることで、うん、ちょっとハルトとか、うん、そうそうそう、それこそさっき言ってたハルトの行くじゃないしバーカバーカみたいなところとか聞こえてきたら、うん、もうなんならセリフ使えますよね。そうですね、うん、もし楽しみながら作ってもらえるんだけど、全然合間に書きます。まあ、こちらも、はい、適当にこの辺使えるかなって、そうです、使いそうだと思います。まあ、伊勢活はこんなところで、はい、うん、はい。